さて見えてきました。今回攻略することとなる島、森の島というところです。2つあるように見えますが、マップではちゃんと1つの島として数えられておりますので、よろしくお願いします。それでは今回もやっていきましょう。ゼルダの伝説風のタクト。うむ、見えてきたぞ。あれがお前の行くべき場所、森の島だ。森の島。海の上の大木が立っているように見えるが、失礼しました。海の上に大木が立っているように見えるが、あの中に大地の精霊デクノキ様の住む森がある。お前はそのデクノキ様にお会いし、フロルの真珠という宝玉を授けてもらうのだ。この島もすでにガノンの手先が先回りしている可能性がある。十分気をつけるのだぞ。はい、というわけで森の島到着しました。地に足をつけてこれから攻略していきたいと思う。はい、というわけで森の島着くことができました。これから攻略していきたいわけなんですがね、さっき赤獅子さんが言ってた通り、なんだろう、もうガノンの手先がもう十分はびこってるので、まあ気をつけていきたいわけなんですが、ほら出てきたぞこれ。ボコババというやつですね、こいつは。首元を攻撃してれば、まあ簡単に倒せるわけなんですが、突然パッて出てくる時もあるので気をつけてください。ボコババの種を手に入れた獲物袋に入れておこう。化け物植物の魔力の源を調合してもらえば何か役に立つかもしれないじゃ。今日ちょっとカミカミだな俺、大丈夫かな。よし、というわけでやっていこうぜ。こうやってね、急に出てくる時がありますから危ないよ。噛みつき攻撃もあります。まあ当たりませんがね。あ、ちょっと待って、弾が出た。オッケー。ポコポコポコ、危ない危ない危ない。よいしょ。竜の島も同じでしたが、ここもね、もう十分、なんだろう、落下するという危険、あーもうこれ、言わんこっちゃないよ、ほんと。落下するという危険性が、もう十分はびこってる。先ほども申し上げた通り、十分はびこってるので、気をつけてください。よいしょ。さあ、ここは、ゲットしたての、鍵爪ロープを使って、よいしょ。ここら辺で飛ぼうぜ。で、あのイカちゃんがいるでしょ？皆さん、これ。見てあれ、こういう時はこうやってね、スカイウォードソードでもおなじみ、縦で跳ね返す、縦で跳ね返す。よし、もう相手にならんぞお前。よっしゃ。さあこっち、森の島難しい。攻略しがいがあるということか。いけ、ここだ。さあ戻ってきたぜ。ここで落ちるとは不覚だったな。よし、どこでしょ。こいつ危ないですからね、縦で跳ね返す。ポコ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 。さあ上を見上げて、ブラーン、再入り口へ着きました。入っていきましょうぜ。あー、来たぞ。さあデクノキ様がもう露骨に嫌がってるから退治しておきましょう。このチュチュさん懐かしいなお前ら。よいしょよいしょ。気持ちいい。なんだこれ、MEA の気持ちよさが俺を襲う。このなんだろう、ほんと表現できない快感が俺を襲うんだが。さあ最後の一匹、どうも。バラババーン。緑チュチュゼリーを手に入れた獲物袋に入れておこう。緑のゼリーには魔法の力が湧いてくる成分が詰まっているが、このままでは使えない。よし。読めないんだよそれがよ。すまん、
お前の身なりを見てつい懐かしい言葉を口にしてしまった。わしはこの森の守り神デクノキじゃ。危ないところを助けてくれてありがとう。ところでお前をここに導いたのは赤獅子の王という言葉を喋る船ではないか。やはりそうか。ではお前がここに来たのは神の真珠が必要だからだな。なるほど。最近森の周囲に魔物たちが現れ、何やらおかしなことが始めた。おかしなことを始めた理由がこれでわかった。キャッツがあのガノンが蘇ったのであったな。そうかならば急がねばならんな。コログよ、森の子らよ、この者はお前たちの敵ではない。安心して出てくるがよい。お前名を何という？セナ？そうかセナよ、この者たちは森の精霊でコログたちというものじゃ。元は人の姿をしていたのだが、海の上で生活するうちにこのような姿になってしまった。マジかよ。人はこの姿を恐れるが、私にとってはみんな可愛い子供なのじゃ。これからこの者たちと共に年に一度の儀式を始める。お前が必要としている真珠はその儀式の後に授けることとしよう。この儀式を早く済まさぬと大変なことになるでな。では始めるぞ、みんな用意はいいな。大変です。デクノキ様、マコレが、マコレが。ひょこ。どうしたラブラ、お前とマコレはいつも遅刻ばかりしよう。違うんです。デクノキ様、マコレが禁断の森に落ちてしまったんです。何？あの禁断の森にか？僕は注意しろって言ったんです。なのに、マコレが禁断の森の上を飛んで近道するって。まったくマコレのやつは。セナよ、聞いた通りじゃ。この森のすぐ隣にある禁断の森、魔物が救う不気味な場所に我が子マコレが囚われてしまったようじゃ。お前は赤獅子の王に見込まれてこの地にやってきたもののはず。すまんが我が子マコレを救ってやってはくれぬか。ああ、デクノキ様、人は空を飛べません。そうじゃった、あの森は海から侵入することはできなかったな。セナよ、お前はコログより重そうじゃが、なんとかなるであろう。これからわしが授けるものを使って空を飛んでみるのじゃ。ひょこ、かわいいですね。ふう、やり遂げた。すまんがセナ、わしの頭の上まで登ってあの歯を取ってきてくれ。さてと、またもや、なんだろうね、ことは急を急ぐようだということで、ちょっと見てください、ここですよ。ここをこうしてこうすると飛ぶことができて、これを伝ってぴょんぴょん飛んでいくという、まあちょっと説明しがたい、説明しがたいんですが、まあこういうことになってるということで、うん、森の島では常識。よいしょ。お上手です、ケネス様。そうやってどんどん上を目指しましょう。もし吐き出された時に変な方向にジャンプしてしまったら慌てず、L を動かさなければそのまままた V ババに入ることができますよ。なるほど、なるほど。さてと、次の V ババはどこだ？あれじゃない？あれじゃない？あ、待て。使えるぜ、これだった。いける。よし、方向転換。確か大丈夫？よいしょ、飛べ。さあ、ここから伝っていきましょう。あ、怖いね。もうえらい高さになってますから。よいしょ。さあ、なんだろう、音が近くなってきましたね。よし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 。トン。テレテテン、デクの歯を手に入れた。 XYZ、 Z じゃなかった。R にセットして振れば物を吹き飛ばす。ジャンプして使えば魔法力を使って空を飛べる。うまく風に乗ろう。ケン様、こっちです。というわけで、左上見てください。あ、消えちゃった。あ、ごめんなさい。そこからここまでデクの歯で飛んでください。ハートの下に緑のゲージができました。これは魔法力と言いまして、ちょっと待っててくださいね。これをこうして、こうする。で、飛びます。で、
X を押すとこうやって飛ぶことができるんですね。代わりに左上の魔法ゲージが少し減ってしまいますが、これぐらいの距離だったら楽勝でしょう。というわけで前に進みます。さあまずはあそこまで飛ばなくてはなりません。ちょっと待っててくださいね。これね、風向きが非常に重要なんだ。これちょっと待って、こここうしてリンクさんを真正面に向かわせてからのタクト、よいしょ。さあ行きます。リンクさんの方向に風向きを向けるように、よし、ここだ、行け。でこうすることによってデクノハ流れに身を任せ、これ早いでしょ。ゲージが尽きる前につけるというわけでございますよ。よいしょ。でここの草を切ってこの魔力ゲージを回復しておきましょう。こまめにね、ほんとこまめに、こまめ大事よ、こまめ、ほんと。さてと、こっからなんですがね、まずは風を整えましょう。よいしょ、こうかな、 OK。 さあ風は十分で、あと待つのは見てください、こっち右側にあるかな、この台風みたいな竜巻みたいな、これを待つんですよ。行くぜ行くぜ。もうちょっと待て、もうちょっと待て、ここだ、いける。でこいつに乗ることによってだいぶ飛距離が、よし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 、だいぶ飛距離がよしよしということでね、ギリギリ問うか問うまいか、危ない！なんでやねん、なんでやねん、マイコハンかよ、ほんと。昨日録画した。さあ、リトライ行きます。竜巻に乗って、乗るまでは大丈夫。で、ちょっと技を、なんだろう、習得するというか、習得するというか、これだよ、これこれこれ。このね、三角、三角じゃねえや。もうなんだろう、X じゃ、A じゃ、もう三角じゃ、四角じゃ分からんけどね。とにかく渡れた。よし、禁断の森着くことができました。ゴリ押しなんだけど、説明も。禁断の森。うっそうとしてますね。うわ、不気味。ねえ、なんか、竜の島、みたいなさ、竜の島の祠みたいな、なんだろう、ドロドロ感？清潔感？うん、なんか、なんかちょっと爽快感みたいなのがなく、今回はなんかねっとりとした感じがする。うん、この禁断の森、なんだろうな、なんて表現したらいいだろうか、うん、うっそうと粘りつくような和のホラーみたいな。わけわからんわっちゅう話だよ、ほんと。じゃあこっち坂の上があるんで登っていきましょうか。ほらほら、宝箱いきなりあるぜ。あ、誘ってんのか。でこのチュチュがえらい多いこと、ほんとね、就職難の地図が集まってきてるのか。よいしょ。さて開けていきましょう。まあやっぱりこれですよね、ダンジョンマップを手に入れた、行ったことがない部屋も表示されるようになった、 Wii U ゲームパッドのマップ画面を見てみようってなってるけど、もうすごいんだけど、何これ、は？え？何これ、バミューダトライアングル。さあ茶番はそこまでにしといて、まずはね、この目の前の扉を開けないといけないんですが、これどうにもね、どうにもね、うん、こういう感じで開いてくれません。さあこれをどうするのかというと、こちらにあります、このなんだろうね、これなんだろうな、これ真っ二つになってなんか猫が踊り出てきそうな、なんかそういうフォルムをしてるんですが、サザエさん投げることによって、はい、扉が開くという、至ってシンプルイズシンプルな攻略法となっております。さあうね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 、これどうなっているのか。さあ時間も時間で、ここら辺にしておこうかな。うん、そうしよう、ここら辺にしとこう。よし、というわけでじゃあ禁断の森潜入成功ということで、次回からここをたっぷりと攻略していきたいと思うので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは次回にご期待ください。失礼します。ありがとうございました。